Ladies and gentlemen, this is Hana Function Radio. こんばんは。秋の夜長、いかがお過ごしでしょうか。せーの、カウンターファンクチャーです。イエーイ、こんばんは。どうもこんばんは。改めまして、カウンターファンクチャーです。本日ですね、9月の18日、カウンターファンクチャー、代官山初上陸。ね、代官山、おしゃれな街、代官山ですね、僕らライブしてきました。9月の18日、ループですね、代官山ループ、初めて出させていただきました。ありがとうございました。本日もたくさんのアンケートをいただいております。今日もですね、このアンケートにお答えするこのコーナー、F レディオ。早速ですね、早速、僕はこのアンケートを読んでいきたいと思います。はい、行きます。お初です。お客さんですね。ありがとうございます。本日の体調はいかがですか？いい感じ。はい。ありがとうございます。痩せてた頃もモテなかったのに、どうしてイケメン担当なんですか？ベース弾いてる姿はモテそうだったよと。このベース隅は、例題ですね。ベース隅は痩せればイケメン担当のところに線引いてあって、どうしてイケメン担当なんですかと。そして、赤ちゃんはどうしてできるの？はてなって書いてありました。これ赤ちゃんはどうしてできるんでしょうね。できちゃいますよ。赤ちゃんどうしてできるのかな。中目黒と言ったら、こんばんは中井です、どうも。いやー、いましたね。いいかな、よかったよ今ね。よかったよ。中目黒と言ったら中井くん、ごめんね。なんか僕ら今3人でさ、これどう処理していいか分かんなかった時にやっぱりいましたね。なんだっけ、赤ちゃんはどうしてできるの。うんとね、あの、チンチンをね。あれ中井くん、それはちょっとインターネットラジオ結構ギリね。で、赤ちゃんはどうしてできるの。なんか今黙ったまま突っ込まれたんで、うん、私みたいな。すいません、なんかね。そうだね。まあ、ここなんかね、あのピーかなんかちょっとね。入れてやることになってさ。はい、お願いします。ありがとう。そしてお。はい。で、どうしてできるんですか。やってからもうさっきからもう。行っちゃいましょうか。はい。完成しました。わかりました。これこの子ですね。もう臨月。もう来、もう臨月っていうんですかね。来月にはもう子供が生まれる、お腹に。子供がいる中で、僕の大親友の、はい、女の子なんですけれども、僕ら一緒で、小中そうなんですよ、小学校から一緒なんですけれども、この子もね、もうなんなら今日のライブで産ませる予定だったんですけど、僕的には、うん、産まれなかったですね。産ませて3人分チケットが取る予定だったんですけど、はい、失敗しました、ね、ばっかりね。はい、名前は何ちゃん。岡本愛沙さんですね。こんばんは。はい、たかし君っていう旦那さんも一緒に来てくれます、ね、山梨から、はい、ありがとうございました。多分、初編成のファンの、そうですね、ありがとうございます。また来てください。次ですね、お初です、とてもファンク、一発ギャグがノーファンクになってますね、残念ですね。この方もですね、あれですね、ベースの隅は痩せ、例題これあんまり良くないかもしれないですね。ベースの隅は痩せればイケメンのところに、ね、担当のところに二重線、何線ってありますね。アンナさん、そうですよ、ありがとうございました、アンナさんね。はい、次、はい、2、3回ぐらいですね、この子は。うん、はい、これは丸山くん。おお、丸ちゃん。はい。少女時代、マジ最高っす。ありがとうございます。来ましたね、中井さん。ありがとうございます、ソキョン。レッドブルパーティー、ギミックがこの好きと。ありがとうございます。これはもう丸山くんのことを考えながら作詞作曲しましたから、はい、俺。なるほど。だからなんだ、ね。だからそうだね。だからレッドブル飲まないとあんまり元気ないんだ。そうそうそう。なるほど。うん、ね、でも丸山くん、この子はもう義笑いの天才と僕は言っておりました。そうだね。はい、隣にいると僕はもうトークをやめないっていう。彼が笑ってくれるんで。そうだね。はい、そんな丸山くんまたね、お待ちしてます。待ってますんで、はい。はい、ありがとうございます。めっちゃいいよね。次ですね、ギミック、良かったです。お、ありがとうございます。これはもうこの男はもう皆さんご存知の。誰ですか？浅野純。うわ、出た。ありがとうございます。うわ、出た。もう帰るわ、俺。若いけ。もう純が出たから帰るわ。マブ、マブ。マブでしょ、なんか。今日はね、はい。ありがとうございます。はい、どうも。どんどん行きますね。早いちゅう。はい、もう一度行きます。大丈夫。ギミック良かったですって書いてくれました。はい、ありがとうございます。お初です。ベース隅の前回の髪型がチャラかったが、髪切ったけどいけてないので戻せばいい。まあ、こう、これ勝手ですね。よろしくお願いします。
これも散々言われたんですよ、チャラいぞと、フジモンかと言われたんですよ僕フジモンじゃねえぞと、ね、なんか長渕剛が好きですみたいな髪型になっちゃいましたっつったら、いけてねえと、今度は戻せと。難しいですねこれ、どっちなんだろうね、2つを1つにチョイス、ナイスだよね。ありがとうございますね、おかげさまで僕も悩まなそうです、はい、今後。そうだね、ナイスギャグありがとうございます。鈴木恵里さんですね、ありがとうございます、はい、さあ次ですね、恵里さん、そうですね、ありがとうございます。一発ギャグ微妙でした、もっと頑張ってください。頑張ればいいんだよ中井くん、ありがとうございます、はい、僕らは感謝の気持ちでいっぱいのバンド、どうもこんばんは、せーのカウンターファンクチャーです、はい、ありがとうございます。次も、お、次の方は、まあ、それとはまあ、はい、一発ギャグは一番最初が面白かった、他は面白くなかったってことで、ごめんなさい、正反対だと思ってやってみろじゃんお前はい、ありがとうございます、でもね、はい、ハートの強さでやっております、せーのカウンターバンクチャーです、4歳です、ありがとうございます、4歳でしたね、はい、次の方ですね、天吉さん、お、もう調布市から来て22歳、はい、テンション高くていいですね、笑いましたし楽しめました、上げていかないと僕らも ね、 そうですね、実際自分らのコントロールするのも難しいですからね、実際問題、そうですね、ライブというのは難しいもんでね、長くなったらでもテンションっていうのは上がるんですか、この、まあ、テンションっていうのは、はい、まずライブの前に酒をね、もうキンキンに冷えたビールをなるほどなるほど、バクーって飲んで、はい、もうそっからだね、どういう感じになるんですか、ネクタイ飛んでも巻いてさ、はいはいはい、うん、頭にすごいよ、もう浮かんできましたね、え、首ですかっていうような感じでなりますから、あ、どれぐらいね、今聞いてる皆さんがね、その情景が浮かんだのか、このやっぱご時世リストラされるサラリーマンの方も多々いると思います、はい、ね、苦しい中頑張っているそんなサラリーマンの方たちにお送りできるような音楽をカウンターファンクチャーを提供していきたいと、そういうことですかね中井くん、ありがとうございます、その通りだね、うん、そう、その通り、うん、ありがとうございます、すいません、じゃあ次いきますね、とても楽しめましたラストの曲が良かったです、おー、偉い方、偉い方、いい曲、本当ね、歌詞がいい、ありがとうございます、おい歌詞がいいやねんわ、おい博士よ、おい博士よ、おい褒めるな、はいはい、ニュースにならないね、はい、身近な出来事、はいはいはい、歌詞がいい、歌詞が、おい博士、おいナイス、おいおい博士ナイス、おいそうだね、まあまあまあ、なかなか自分のバンドの歌詞がいいなんて言えるバンド、なかなか多くないですからね、はい、そんな中なんかいい感じでやらさせていただいております、歌詞のあの、はい、なんだっけ、あのなんだっけ、あれ、あのテロップがついた DVD も、はい、ね、そうですね、配ってるから、そうですね、今配ってますんで、もしまたライブに来ていただいて、でライブの時には何枚かアンケート書いてくださったお客さんには僕らの DVD をこの人郵送しましょう、いや DVD は欲しい方はね、あのぜひライブに来ていただいたお客さんにはあの間違いなくあげますので、はい、はい、ぜひライブに遊びに足を運んでいただければ、はい、と思いますね、歌詞がいい、願いしたら分かる、いきますね、博士、おいナイス